佢用嗰啲花草啊嚟揾整顏色啊，太啱了。講字啊，整到顏色4萬蚊，係雕花 silk and embroidery。喺我哋有嗰啲ハンコで押すので、だから下にこうなんか要するになんかナッセンというか、これをして染める。で、あとこれはゴールド。ああ、ゴールド、本当だ、ゴールド。もちろん。お、結構いいね。錄 video 㗎，係啊，咁鬼我真係買咗佢。糸を染めて織るやつとか、おっさんのにプリントして、染めると、これ一個一個に糸を変えて、ちょっといろいろ芸術家じゃん。いろんな色が間違って、どうやってやるの？難しい。有啲阿里山。Cachaça pode